92を超えていきたいと思います。はい、じゃあ行きまーす。はい。で、よーい、スタート。なるほどね。じゃあ、これはハルくん1回目ですか。はい。これは先にします。やっぱそうなるって。はい、ということで、じゃあ、まずは見た視聴者さんにも見せたいと思いますね。じゃあ、はい。じゃあ、視聴者にも見せてあげてください。